には大変ご迷惑をおかけいたします。ただいま運転士が通常とは異なる音を認めましたため、緊急停車いたしました。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。繰り返しお客様にお知らせいたします。先ほど、大宮市内で発車後、運転士が、通常とは、異なる音を認めましたため、緊急停車しております。ただいま、運転士が、走行中、通常とは異なる音を認めましたため、緊急停車しております。ただいま、運転士が、確認、失礼いたしました。関係箇所と連絡を取っております。ただいま、運転士が、関係箇所と連絡を取っております。確認取り次第の運転再開となります。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。運転士が関係箇所と連絡を取り、安全の確認を行っております。車両の確認を行っております。確認取り次第の発車となります。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。繰り返しお客様にお知らせをいたします。ただいま運転士が関係箇所と連絡を取り、車両また線路の安全の確認を行っております。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。
車両および線路の確認を行っております。確認作業終了後の運転再開となります。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。ただいま運転士が車両および線路の確認を行っております。
運転士が車両および線路の確認を行っております。まもなく作業終了との情報が入っております。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。ただいま運転士が車両および線路の点検を行っております。まもなく作業が終了との情報が入っております。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。運転士が乗務室に戻り次第運転再開となります。今しばらくお待ちください。お待たせいたしました。安全の確認が取りましたので、運転を再開いたします。列車が動きますのでご注意ください。